はい、皆さんこんにちは。ボルニオ TW ゴルフチャンネルへようこそ。今回お話ししたいことは、人間の構造上最も正しい腕の振り方です。はい、それではやっていきましょう。はい、それではやっていこうと思うんですが、これまでに S11 から15までお話ししてきた小屈とシャローイング、どちらもやらない方がいいということをお話してきました。それではどうしたらいいのかっていうのを今回説明していこうと思います。これからの内容っていうのは前の動画と結構つながっているので、もし視聴者さんでまだ私の動画の S11 から15を見ていない方は、ぜひそちらを見てからこちらの動画を見てください。もう一度説明しますが、スイングにおいて大事なことは、体の構造を考えた上でのシンプルであって、無理がないことですね。はい、ではまずマキロイ選手と、ジャスティン・トーマス選手のスイングを見ながらちょっと解説していこうと思います。はい、まずはですね、このバックスイングとダウンスイングの軌道をまずは見ていただきたいと思います。まずはマキロイ選手ですね。はい、バックスイング上がっていきます。でグリップの動きを見ていただきたいのですが、マキロイ選手の場合はかなりフラットに上げていって、トップでの手の位置っていうのは右肩より後ろ側になります。そしてジャスティン・トーマス選手の場合は結構アップライトにスイングしていって、ちょうど右肩の上に上がっていきます。はい、そして、ダウンスイングですね。ダウンスイングではマキロイ選手の場合はシャローに下ろしてくるので、この手の位置からまっすぐ下の方に降りてきてからインパクトを迎えます。でジャスティン・トーマス選手の場合は、まあ、同じく線ですね、まあ、トップの位置からまずそのまま下ろしてきて、でそこから前の方に出てきます。手の位置が、はい、でインパクトを迎えます。はい、この違いがあるわけですね。はい、ご覧いただいたようにマキロイ選手の場合は肩のラインから後ろ、まあ、インサイドからインパクトを迎える。そしてジャスティン・トーマス選手の場合は、まあ、少しアウトサイドというか、まあ、手が肩の線より前に出てインパクトを迎える、まあ、この2種類があります。はい、ではどちらが体の構造上最もシンプルでスイングしやすいのでしょうか。皆さんはどちらだと思いますか。近年多くの方が勧めているのがダロースイング、そしてインパクト時に手元が浮かないようにハンドダウンしてインパクトを迎えるスイングを教えていると思います。ですが果たしてその理論っていうのは人間の構造を考えた上でのシンプルな動きであるのか、私が出した結論っていうのはそれは違うということです。では体の構造を理解した上で最も理にかなった動きっていうのは何なのかを説明していきたいと思います。はい、ではまずこのホーゼルから肩の線について説明したいと思います。これが私が皆さんに、まあ、前回ですね、前回の動画で説明した中心となる線なんですが、なぜこれが中心の線になるか、それはですね、インパクトを迎えた時にちょうどこの線に
重なります。でそもそもなぜインパクトの時にこの線になるのか、それはですね、はい、ちょっとこちらで説明したいと思います。まず理解しなきゃいけないのは、左肩が支点になるわけですね。左肩で、この左肩が支点でグリップがあってクラブがあります。で構えた時に必ずシャフトっていうのは大体、まあおへそのちょっと下、大体バックルですね、バックルのあたりを指すと思います。まあその角度ですね。でこれで振った時にですね、こうまあヘッドが重たいので遠心力がかかります。で遠心力がかかった時にこう支点が肩なので、こう自然とこう腕がこう肩とクラブが一直線になるようにこう働きますね。こうですが左肩とクラブが一直線にはならずに、ちょうどその構えた時クラブの線と左肩の線のちょうど中心、肘の線にインパクトで向かえるようになります。それはなぜかというと、インパクトの時に左脇を締めるからですね。これなぜ締めなきゃいけないかというと、クラブフェースと左腕をコントロールしなきゃいけないからですね。もし左脇が空いてしまうと、このクラブフェースの角度っていうのはコントロールできなくなります。ですがこうインパクトを迎えた時に左脇を締めて、左手首をの角度を維持しながらインパクトをすることによって、ボールを目標方向に出していけるようになるので、それは必ず必要な動きになります。ですのでそれを踏まえたインパクトっていうのが、ちょうどクラブシャフトの線と左肩のちょうど中心、左肘の線になります。はい、いかがだったでしょうか。ちょっと説明が下手な部分もあったと思うんですが、つまりですね、左肩の支点とクラブシャフトのちょうど中心、それは肘ですね、頬ゼルから肘、そこがちょうど中心になるわけですね。なので、これはですね、遠心力でそうなるということです。ですのでこのグリップがインパクトで浮くっていうのは別にこう当たり前のことなんですね。遠心力で浮いてしまう、別にその無理に同じ位置に戻す必要はないということがわかると思います。はい、それでは続いて、腕のバックスイングでの上げ方について説明したいと思います。体の構造上最もシンプルにするために必要な動きですね。これはかなり多くの人が勘違いしているとは思うんですが、腕というのは上に上げて下ろすっていうのが実は大事になってきます。決して、横に振るっていう考えではうまく上げることはできません。では実際にジャスティン・トーマスの腕の使い方を見てみましょう。線を描きたいと思います。この腕に線を引き、実際に腕っていうのはどのように上がっているのかというと、ほぼ真上に上がっているという認識でいいと思います。はい、決して横ではないということですね。はい、これが多くの人が勘違いするところで、腕というのは上げるということです。決して横振りではないということですね。そしてこれがなぜ理にかなった動きかっていうのはこれから説明したいと思います。はい、それでは説明したいと思います。前回の動画でも説明しましたが、この両腕っていうのは必ず体の前を通ります。でこの前を通るんですけども、このスペースっていうのはなるべく余裕を持って
インパクトを迎えられるようにしたいわけですね。で、その動きをするために腕っていうのはなるべく、まあ左肩ですね、左肩の線上で上下運動をすることが大事になってきます。で、例えば最近流行っているシャロースイングっていうのはこの左肩よりかは後ろ側ですね。そうするとこのまま下ろしてくると体の近くを通ってくるんですね。そうするとこのスペースがないわけです。スペースがないとかなり窮屈になってインパクトを迎えることになります。そうすると余裕がないんですね。余裕がないということは、例えば傾斜の時なんかには余裕がないんでミスが出やすくなります。で、逆にここにスペースが余裕がある場合は、まあ、傾斜の場合でもかなり楽にクラブをこう体の前を通してスイングできるのでミスも少なくなります。まあ、ですのでなるべく体の前を楽に通すためにこの左腕っていうのは上下運動をさせた方が非常にスペースがあって楽に振れるということになります。はい、そしてもう一つ大事なことがあってですね、腕は上下運動で、それに対してクラブっていうのがなるべく早い段階でこの、まあ、インパクトプレーンですね、インパクトプレーンに乗せる必要があるんですね。それをするために必要な動きっていうのはこの手首のこの回転です。なのでこの2つがうまくいけば非常に楽にスイングできるようになります。腕は上下運動で、手首を使ってクラブをインパクトプレーンに乗せる、これがこのゴルフのスイング理論において大事な大きなポイントになってきます。はい、いかがだったでしょうか。最後に話したことはとっても大事なことなので、これが理解できればかなりスイングが良くなると思います。体の構造を理解した上でスイングできるようになればいいと思いますので、どんどん理解して何がベストな動きかっていうのをどんどん自分のスイングに取り入れて練習していただければいいと思います。はい、それでは今回の動画はこれで終わりにしたいと思います。それでは次の動画でお会いしましょう。